ちょっと取りながら説明します。じゃあ今回はシェルの素材っていうところです。まずこれ今いつも使ってるやつです。はい、これがバーチっていう木です。そっちのオレンジのやつです。これなんだっけな、忘れちゃいましたね。まあ後でちょっとお話します。まあ木だと本当にいろんな種類あります。大きく分けると木か鉄か、まあその他かっていう風になってます。あとはよくあるのがメープル、あと安い椅子にあるよくあるのがポプラっていう、いいかな、まあ種類ですね。あとアッシュっていうのもあります。アッシュ、あともすごい名前、ブビンガ、さっき話に出たローズウッド、これ高いです。マホガニ、マホガニ、あとビーチっていうのもあります。ビーチ、あとケヤキ、これはちょっと高いですね。あ、パッと出てくるのはこんなもんかな。まだまだ今ちょっとど忘れちゃってるところもあるんですけど、まだいっぱいあります。で次金属製ですね、ステンレスっていうのもあります。あとスチール、あとブラスバンドのブラス、ブロン、ブロンズ、まあ銅ですね。あとはアルミか、アルミ、あ、チタン、チタン、すごい高いです、これ。あ、チタン製だったり、あとはアクリルか、これ透明のやつです。よくクリスタルドラムとか言われてるのはアクリルです。はい、こんなもんですかね。でもパッと出てくるもん、多分調べればもっと全然出てくるんですけども、今パッと出てきたらこんな感じです。なんでまあここまでが木ですね。でここからがまあ鉄製ですね。あと一応アクリル、まあクリスタルのがあります。はい、この中から5つ覚えられれば大丈夫です。まあよく使われるのはこのメープルだったりとかマーチだったりとか、あとまあスチール、まあ、アルミもありますね。あとブラスか、この辺は結構あります。はい、以上となります。